のドジャースの先発投手でヤンキースに勝てるん？今年のワールドシリーズはドジャースとヤンキースという人気球団が激突する1981年以来43年ぶりの名門対決となった。ドジャースタジアムで始まるこの試合、巷ではドジャース優勢の声が多いらしいが、ニューヨークポストの敏腕記者はヤンキースが優位と予測し騒然となっている。ドジャースについて大谷から始まる史上最高のトップ3を揃えていると打線を称賛し、全員が健康で出場可能ならどこもドジャースには勝てないと語った。しかしドジャースは投手陣が不足している、ヤンキースが6試合で勝つだろうとまさかの予測をしたことで騒然となった。ドジャースはフラハティ、山本由伸、ビューラーの3人しかいないのが現状で、これまでブルペンデーを酷使し続けてきたのがネックになっている。ヤンキースはゲリット・コール、ロドン、シュミット、ルイス、ギルと先発投手が揃っているため有利と語った記者の予測は当たるのだろうか。普段ならドジャースが勝利すると思うけど、先発投手が崩壊状態となれば不利だな。最大7試合だからブルペンでなんとかなるんじゃない？まあニューヨークの記者だから言わせておこう。フラハティ、山本、ビューラーで3勝、ブルペンで1勝、これで終わりよ。正直メッツのようには勝てない。パドレスぐらいに僅差になると思う。プレーオフに入ってからずっと同じ状況だから何を今さらって感じ。最後まで見てくれてありがとうございます。チャンネル登録と高評価よろしくね。コメント待ってます。